次に小林信明さん。本日最後となります、総風会の小林信明です。通告に基づきまして質問をいたします。農業振興地域制度は総合的に農業の振興を図るべき地域を明らかにし、土地の農業上の有効利用と農業の近代化のための施策を総合的かつ計画的に推進することを目的として制定されたものであり、国による農地等の確保等に関する基本的指針の策定、都道府県による農業振興地域整備基本方針の策定及び農業振興地域の指定並びに市町村による農業振興地域整備計画の策定を中心として、国内の農業生産の基盤である農用地等の確保を図るための基本となる制度である。また、国の基本指針及び都道府県の基本方針の基本的な考え方に即して、市町村が定める農地振興地域整備計画において、地域の農業の振興を図るために講ずべき施策の具体的な実施の方向を基本計画として明確にし、当該施策による効果が十分に発揮されるよう土地利用計画を定め、開発行為や農地転用の制限等の措置を講ずることとを内容としており、農業に関する公共投資等の農業振興地域の整備のための施策は、農業振興地域整備計画に基づいて計画的に推進することとしている。市町村整備計画はおおむね10年を見通し策定するものとされている。その区域内にある農業地域区域において、おおむね5年ごとに農業振興地域整備計画に関する基礎調査として、農用地等の面積、土地利用、農業就業人口の規模、人口規模、農業生産、その他農林水産省令で定める事項に関する現況及び将来の見通しについて調査を行うものとしている。宮津市においては、現行計画が昭和49年に策定され、見直しがなされてきている。現行計画は平成14年に策定され、現在に至っている。計画が策定されてから14年が経過し、宮津市の人口も現在では2万人を切っている。就農人口の減少は人口減少より著しいと推測化される。日置地域においては、高齢により就農者が減少している。日置上げ自治会においては、平成26年度より、自治会要望として地域の将来に発展に欠かせないとして、国道沿いの農地について農業振興地域からの除外を要望しているが、昭和50年代に補助整備を行っており、有料農地であることから除外ができないとされている。本年度農業振興地域整備計画の策定をするとしているが、補助整備が完了して30年が経過する中、一定の整理はなされるのか。また、新たな計画が策定される場合、市町村の住民は従来に供された市町村整備計画の案について意見書を提出することができるとなっているが、この意見書はどこまで考慮されるのか伺う。次に、北部不燃物処理場について、当処理場は昭和50年9月に埋め立て処分が開始され、平成12年6月に埋め立て処分が終了している。昭和63年9月から平成4年6月は、今福の処理場で埋め立てが行われ、埋め立て処分がされている。埋め立て面積は42,810平方メートル、埋め立て量25,1500立方メートルとしている。処分場がある梅ヶ谷地区、奥羽地区は、
世帯数も少なく高齢化も著しい地域であり、荒廃地も多く有害鳥獣の被害が大きな課題となっている。埋め立てが終了して15年が経過する中、処理場はどのような管理がされ、地域住民に管理状況なり土壌水質についての報告がなされているのか、また今後施設活用はどのように考えられているのか伺い、質問を終わります。山根産業振興室長。私から小林議員の農業振興地域整備についてのご質問にお答えをいたします。最初にこの整備計画における農用地利用計画からの農用地の除外についてでございます。農用地利用計画とは、農業振興の基盤となるべき農用地の確保や農業生産基盤の整備の計画的な実施等を図るため、今後おおむね10年以上の相当期間にわたり農業上の利用を確保すべき土地を明らかにするものです。また農用地区域として定める土地は10ヘクタール以上の集団的農用地、土地改良事業等の対象地など農業の振興に必要な土地を設定する基準がございます。本市では約760ヘクタールの農用地利用計画を定めており、議員ご質問の日置上地区の農地は土地改良総合整備事業において平成6年に工事完了した補助整備区域であり、瀬谷川を水源とした宮津市内で最も営農環境の優良な農地の一つでもあります。整備後約20年余り、経過しておりますが、現在もほとんどの農地で営農が継続されています。また農用地を対象とした多面的機能支払い交付金、環境保全型農業直接支払い交付金制度などの積極的な活用や、認定農業者の方や人農地プランの中核的担い手に位置づけられた農業者の方々に営農規模の拡大や農地集積にも努力をいただいている地区でございます。従いまして、小林議員ご質問の農用地利用計画からの農用地の除外につきましては、農業振興地域の整備に関する法律により、一つには必要性緊急性が高く農用地区域以外に代替すべき土地がないこと、二つに農地の集団性効果的な土地利用に支障がないこと、三つに認定農業者や農業法人等効率的かつ安定的な農業経営を営む者に対する農地の利用の集積に支障を及ぼす恐れがないこと、四つに土地改良施設の有する機能に支障がないこと、5つに土地改良事業等の完了後一定期間を経過していることなどの要件をすべて満たす必要があります。次に計画に対する意見書についてでございます。農業振興地域の整備に関する法律第11条の規定により、縦覧期間中広告の日からおおむね30日間であれば計画案に係る意見書を提出することができます。提出された意見書は農業振興地域制度に関するガイドラインに沿って事務を行い、本市において意見内容を検討し、その用紙及び処理結果を計画の変更と合わせて広告することになります。以上、ご理解いたまりますようお願い申し上げ、答弁とさせていただきます。
高村市民室長。私から2点目の北部不燃物処理場についてのご質問にお答えをいたします。北部不燃物処理場については議員お触れのとおり、昭和50年9月に埋め立てを開始し、一時閉鎖後再開し、最終的には平成12年6月に埋め立て処分を終了しております。そこで1点目の現在の管理の状況と地域住民への報告についてでございます。まず管理状況につきましては、市の担当職員が毎月2回埋め立て地からの浸出水を処理する施設の設備機器の点検等を行うとともに、随時埋め立て地の状況を確認し、必要に応じて修繕工事や外周側溝の土砂の除去等を実施しております。またこの施設の日常的な運転状況は、地元自治会に2日に1日程度の確認点検を委託しており、異常があった場合は市へ連絡いただくこととしております。なお、施設からの放流水や城内外の地下水の水質検査を毎年実施しておりますが、いずれも水質基準値内の結果となっております。また地域住民の皆様への報告につきましては、はみだに4自治会で構成されます北部不燃物処理場浸出水処理施設維持管理協議会という組織へ、毎年この水質検査の結果や施設の修繕等の状況をご報告するとともに、ご意見やご要望を伺っております。次に2点目の今後の施設活用についてでございます。不燃物処理場跡地の活用といたしましては、本市では南部不燃物処理場跡地の運動公園や、田市町では防災施設用地や工場用地などの事例があり、北部不燃物処理場につきましても過去地元と一定の協議や一部用地に植樹等を実施した経過はありますが、現在のところ活用策は定まってはおりません。今後地元や関係の皆様からご意見やご提案がありましたら検討してまいりたいと考えておりますので、議員におかれましても今後ともご協力を賜りますようお願いを申し上げ、答弁とさせていただきます。小林信明さん。まず最初に、農業所振興地域の関係なんですけども、数点の、要件ですか、見倒したら、整理ができるんやということなんですけども、あくまでも地域の中で農場プラン等も整理させていただいて、一定 の農業の関係の主力関係についても整理してきてるんですけども、ただその中においてでも正直言ってあと数年したらその農場プラン自体の言うたら後継者関係、それも維持がどうなるかというのも分からない状況です。それと今収納についておられる地区の方というのはもう70、平均年齢70を超えているというような状況ですので、本当に補助整備して一定の要件が満たされている境にそれは外せないんやということで、答弁やったんですけど、そうしたらですね、農心地域から外れている格好で整理がされてきていると言ったら、辻町や宮村、あそこについても一定の補助整備がなされた。要件的には違うかもしれませんけど、それは一体どういう条件で、それが整理がなされたのか、その辺も教えていただきたいですね。それからとりあえず、どういうんですかね、この地域の要望として地域合意という格好で、自治会要望という格好で出させていただいている。地域の中で要は今後ここの区域については、もう正直言ったら、農業よりも他の目的で整理した方がいいんじゃないかという要望のもとに出されたですよね。それを要は要件を満たしてないさからダメですよと、今言ったように要件がどのような格好です、言うたらな数点言われましたけど、
他地域はそれが整理できたのか、それから、まあ、農村地域の関係で言いますと、まあ、府中地区、あそこ、東部農村というとこ、西部農村ですか、ありますよね。国部地区は農村地域から除外されてますよね。まあ、その辺をどうやってそれが整理できるのか、とりあえずですね、地域としては、この制度自体がおおむね10年、まあ、今回14年ほどかかってるんですけども、今後またそのような期間については一定見直しがされない、要は農地ですよという整理については本当にそれでいいのかどうか、やっぱり、地域でこの、要望が出てきたというのも、まあ、先にも質問させていただいたんですけど、まあ、宮津湾岸区域については、まあ、都市計画法の用途という制度がはまってますよね。で、宅地関係については、まあ、日置地域でしたら代衆住居地域と、要は建物に対して規制をする大きな網がかかってきている。で、前回の答弁のお話の中では、京都府の合意があったら、まあ、整理ができるということなんですけど、多分これはできないという格好で私は理解させていただいたんですけども、そうしたらその用途がかかってない農村地、まあ言ったら農地ですよね、それについての一定 の、まあ、制限のない建物ができる区域を地域で作っていきたいというのが大きな目的やというふうに思うんですよね。いつまでも正直言ったら農業で生活ができるんならよろしいですけど、なかなかそういう格好にはならないというふうに思うんです。で、どうですかね、地域をその環境を守っていくためにという格好で、まあ、用途にしろ農村地域になりにしろ言ったら地域に網をかける、かけたがいつになったら外れるかわからない、その辺は一定は見直しが必要なんではないかというふうに思うんですけども、その辺の答弁をよろしくお願いします。それから、北部不燃物処理場の関係なんですけども、とりあえず大きな土地ですよね、42,000平米という大きな土地で、地域言ったらおかしいんですけど、まあどうですかね、まあ、南東寄りという、まあ、斜面自体で、まあ、上の方行ったら割と大きな平地もありますし、そこの活用関係については、まあ、一定整理がされるのがいいんじゃないかなというふうに思うんです。周囲にその 42,000平米 の、 周囲にどうですかね、金網柵等があって獣が入らないとか、そういうような格好の整理がされてるんならいいですけど、もう何もない、要はもう今正直原野になってると、だからそこがどうしても言うたら獣の住処になってくる、その辺はやっぱり市の方ではその対策については検討されるべき事柄ではないかなというふうに思うんです。まあ提案になるかもしれんのですけども、まあ、市長が言われているオリーブの関係とか、それとも、まあ、教団のおさんの方が多く公有地で推進されている、まあ、太陽光パネルの関係がありますね。多分今言いましたように南東斜面なんで、それについても一定の整理ができるというふうに思いますし、その辺 の、 お考えがあれば貸していただけますか。山根産業振興室長。4点ご質問をいただきました。ちょっと3点目のところは申し訳ございません、ちょっと質問の内容がよくわからなかったんですが、1点目の、最初に1点目のですね、辻町それから宮村がなぜ外れているのかというところをご質問いただきました。で、転用、まあ、農地農用地の除外っていいますのは、まあ、転用とまあセットっていうふうにちょっと考えておりまして、で辻町宮村というのは、まあ、その、農地の、立地基準で言いますと、まあまあ、2種あるいは3種になろうかというふうに思っております。でただ日置地区につきましては第一種農地になるのでは、まあ、仮に例えばの話なんですけれども、その
農地が、まあ、外れたといたしましても、まあ、第一種農地になるというふうに思っております。で辻町、まあ、宮村の方につきましてはですね、市街化もかなり、まあ、進んできておるという、その日置地区との違いが、まあ、あるということでございます。でそして2点目なんですけれども、地域の、まあまあまあ、検討の結果、自治会で、まあ、他の目的に、まあ、利用しようということで、まあ、要望を出されたというふうに、まあ、伺っておりますが、本当にその地域をなんとか元気をつけていこうという、ご意見、重く受け止めております。でこの、日置地区で、まあ、その絶対その、まあ、転用がダメということを申し上げているのではなくて、先ほど第一答弁でも申し上げましたけれども、5点申し上げましたけれども、そういった条件がですね、まあ、整えばということで、まあ、道は残されているということでございまして、まあ、何せよそのとにかくの全くその計画がない、計画がまあない中での、まあ、その農心の除外というのは、まあ、現在、まあ、本当にまあ困難ではないかなと。でどのようなその、まあ、商業施設か、まあ、何かは分かりませんけれども、地域でどういったその、ま、町といいますか日置地区に、まあ、して いくのかとかですね、まあそういったものがですね、何も分からない状態で、まあ、外すのが、まあ、どうかということをちょっと申し上げているというところでございます。ちょっと申し訳ございません、3点目 その府中地区のというところがちょっとよく質問がちょっと分からなかったので、ちょっとお答えしようがございませんが、ちょっと申し訳ございません。あ、すいません、すいません、3点目のところなんですけれども、国部につきましても、その、辻町と、それから辻町等と同じ、ものでございます。高村市民市長。北部不燃物処理場の活用の関係でございますけれども、まず地元とはまあ具体的に、別の活用策をお約束するというふうな、まあ、お約束は今の段階ではないものというふうには考えておりますけれども、まあ、議員、ご提案いただいた、まあ、ご趣旨も踏まえまして、まあ、例えば今オリーブとかあるいは太陽光パネルというふうな、まあ、ご発言もございましたけれども、この北部不燃物処理場というものの、まあ、立地条件、まあ、具体的に申し上げますと、例えば日照であるとか土壌であるとか、あるいは担い手、あるいは事業主体、まあ、こういった面から適地であるというふうなことを十分、まあ、判断しないと、何とも今のところは申し上げることできませんけれども、まあ、正式なご提案、あるいは正式な検討というふうなことがございましたら、一緒に考えさせていただきたいというふうに考えております。以上でございます。井上市長。私からも、今の2点について補足させていただきたいと思います。まず農心除外でございますけれども、これはやっぱり地域がですね、地域の総意としてこの除外していこうという方向になればですね、やっぱりこれは除外をしていかなければならないし、除外をやっぱりすべきだというふうに思います。だけどその時にですね、やっぱり除外できるかどうかという時に、やっぱ先ほどおっしゃったような5つのほど の判断基準がありますので、これとこれに合うかどうかを判断しなければならないと思いますので、まあ、その時には当然のことながら、やっぱり比較できる
ものの対象がですね、はっきりと明らかにしていく必要があるのではないかなと思いますので、やっぱりその時には地域がまとまってですね、こういうふうな地域開発プランから、土地利用計画みたいなものになると思うので、それを示していただければ前に進むことができないと思いますので、まずはだからそういうものを地域の総意としてしっかりと作っていただくことが必要ではないかなと。そうすれば解除する方向でのいろんな判断をですね、することによって解除の方向に向けていくことができると思いますので、そういうふうなプランをですね、地域としてまとまって作っていただくことから始めていかなければならないというのは、ね、その辺をしっかりと考えていただければありがたいと思います。から北部の不燃物処理場の窓地利用だと思うんですけども、これも本当にずっとほったらかしにはしてませんけども、しっかりと安全管理とかですね、やっているところでございますけども、その長寿なんかの住処になっているような状況では本当に申し訳ないというのはと思いますので、これも地域でしっかりとまとまってですね、こういうおっしゃっていただいたような方向で、やっていこうというふうに合意が得られれば、人としても進めていかなければならないというふうに思います。太陽光発電にいたしましても、市としては今エネルギーの地産地消を大きく進めているところでもございますし、またオリーブの方もオリーブの宮津を目指してですね、5年10年間では本当にそうなるような方向でやっていこうと、ということで地域の方もそういう方向で行こうということであれば、積極的に対応をさせていただきたいというふうに思っているところでございますので、よろしくお力添えの方をお願い申し上げます。小林信明さん。北部の関処理場の関係については理解しました。もう一点、農心だけについて再度お尋ねします。なぜそこまで農心の言うとな制度に固守されるかというのは少しよく理解できないんですけど、農心地域が外れたとしても、あくまでも農地というのは、要はその上の農地法というのがありますよね。要は農地法によって一定整理がされてきてる。ほんで正直言うたら、大きくは農地法の3条4条5条という、3つになろうかと思うんですけど、3条というのは農地の売買ですね。でそれ、耕作面積が30ある以上なかったら宮津市の場合については農地の売買ができない。だから4条申請というのはあくまでも転用しようとした時 の, 所有者が転用としようとした時の、申請ですよね。だから5条というのはあくまでも先ほど言いましたように農地は30アール以上の耕作地を耕作をしてなかったら農地が持てない、で仮登記になってしまうという中で、買ったものが転用を申請するというのが5条申請というふうに思うんですけども、要は今言いましたように農地法はその上にもう一つ網をかけてるんですよね。農地に農用地を外さんかったら、その要は今言った農地法の3条4条5条についても、成立できませんよと。3条は別としてね、転用関係について。だから一定の農地というのはその農地法で守られてる。それをまたその上に農地農用地という網をかけてある。それが言うたら10年、おおむね10年ですので、それが10年ごとじゃないですよね。そうしんかったら見直しがされない。それを個人地ですよね、あくまで。それを要は行政の方が言ったら言い方があれかもしれませんけど、網をかけて規制をするというのはいかがなものかなというふうに思うんですけど、その辺のご意見があったら聞かせてもらえますか。山根産業振興室長。はい、議員からご質問いただきました。農地法で守られている上にですね、農心で網をかけて、で個人地を、規制するのはいかがなものかというところだったかと思いますが、その農心、農用地で、網をかけていると言いますけれども、その農心農用地によってその農業の振興を図っていこうということで、その農業者の皆さんを守ると、支援すると
という方向もございます。その点をちょっと、私はもうちょっと、重要というふうにちょっと考えておるわけですけれども、そしてもう一点、その個人地をですね、規制するのはいかがなもんかということなんですけれども、やはりその農地農用地を決める際に、その今第一答弁の方でも議員もその意見書というところがございご質問いただきましたけれども、意見書なりその異議の申し出というところの、ご意見は、まあ、頂戴しての農地の整備計画ですか、そういったものを、取りまとめられるというふうになりますので、その個人の土地を、まあ、全くその無視してその規制をするというところではないのかというふうに思ってまして、またその京都府下でもその、まあ、農地の予知の、まあ、設定、まあ、計画策定にあたって、意見書とか、まあ、そういった異議の申し出までには、まあまあ、至ってない、まあ、少な、至ってないということをちょっとお聞きしていますけれども、まあ、策定する際につきましてもその地域のご意見、まあ、等々、まあ、お聞きして、まあ、まとめ上げておるというところでございますので、その個人地を個人 のですね、まあ、ご意見を無視して、まあ、規制をするというわけでなくて、区域に、まあ、入れることによって農業者の皆さんに、まあ、支援を、まあ、していくんだというちょっと思いでございます。井上市長。農心の配置に固守してるってことは全然ないというふうに思っていただきたいと思うんですけども、だからその農心農地が、ね、必要でほんまに地域の総意として除外したいというふうに思われれば本当に除外していかなければならないというふうに思ってますので、ただその時に本当にその時にはそれにふさわしいというか新しいそういう使い方用途ですね、用途の使い方みたいな土地利用プラン、あるいは地域開発プランが何としても必要だということなんですよね。なんかそれを作っていただければどんどんと会社の方に向かっていくというふうに思いますので、全然おっしゃるようにこの外さないということで固守しているわけではないと思います。まあ、その時は当然ながら、まあ、部分的な用地でしたら本当にそこを工業用地に使いたいと、だったらこの農村工業導入法の計画を作っていかないといけないですし、いろんなものを新しいプランを作っていかなければ、そうしたら比較できないですから、そういうのをしっかり作っていただいて一緒になって会場の方向に皆さんと一緒になって向かっていくということだというふうに思いますので、よろしくお願いします。ありがとうございました。これで終わります。